もうすぐ木晴れそうだからタイミング見てピークするんだぜ。敵がフラッシュでピークしてくるから避けてから切る。そしてカバーで出てきたネオンも切る。KO 獲得しても良さそうだな。このままサイト入れそうだから入るわ。バックサイトのクリアリングも忘れるなよ。多分サイト近くには誰もいなさそうだね。プラントもウィングマンが設置してくれてるからそのまま通りそうね。私はタワーから来る敵の死角にでもいようかしら。ここでイージーキル取ってくれ。お、ちょうど敵だったね。今のちょっと危なかったぞ。クローブが復活したから私がサイトで釣って時間稼ぎするわ。クローブとの打ち合いに難なく勝利。でキルジョイがいたんだぜ。ここは焦らずウルトで復活してチルタイム。今降りた落としたね。このままピーチしてキル。やったーエースだー。ってラウンド終わってないんだけど。クローブ2回倒したから5キルできてたみたいだな。多分レイズも近くにいるはずだからキルして6キルエース取りに行こう。さあテレイズチャーンはどこいるかな。ペラペラとこいつハイになってる。